毛チャンネルです。今日はね、会社でまあもらったものがあって、それを紹介するんですけど、まあ何かっていうとね、じゃーん、これ高級プリンらしいんですけど、これめちゃくちゃ重いんですよ。でこれとなんかこういう本みたいに一緒についてて、これはプリン研究所って書いてあって、この人が作ってるみたいで、まあこういう風にいろんな種類があるみたいです。でなんかね、ミルクとか卵のこだわり、スプーンまでこだわって、グラスもこだわってて、こんな感じの絵が出てます。で固め滑らかとか、なんかいろいろカラーで写真もあったりして、抹茶プリンはこうですよとか、コーヒープリンはこうですよ、バニラプリンはこうですよ、でマダガスカルタヒチコンビがあるらしいです。で抹茶プリン、紅茶プリンか、紅茶プリンはこうですよ、3種類あってね、キスイキスイっていうなんかこういうところでできてますよ。だ結構写真とかもすごいおしゃれ、カボチャプリンでソースとかついてるみたいなんです。こんだけのソースの種類があって、まあ通販限定のね、通販専門店らしいんですけど、高級プリン研究所お取り寄せ専門のカタログがついてました。で早速中ね、これ開けてみたいと思います。はい、じゃあ早速プリン研究所プディングラブ、これのねすごい重いんだけど、これ買うと4600円っていうので見ました。結構高級ですよ。1個だって1000円以上なんだから、1100円とかそんなもんかな。なんで開けたらこんな感じ、すごい、じゃーん、まだ1回も開けてないんですけど、じゃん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 、またさらに紙が入ってる。プリン研究所の美味しい食べ方の本まで入ってます。で、わすごい、これこんなになってる、すごいよこれ、バーン。これ4つ入りなんですけど、すごいなんかこういうシロップっていうか、上にかけて味変するやつがね、4、5、6、7、8種類も入ってる。ほら。で、プリンが、すごいよ、なんかこれ何？バニラ、マダガスカルの、バニラ味、芯、滑らか、と、ティーだ、紅茶、アッサム。アッサムの紅茶、コーヒープリンみたいな、他にこういう多分かけて食べるんでしょうけど、これが入ってました。こんな感じで、バニラ、プリン、ティー、コーヒーってことで4つ入ってて、こっちにはチョコ、ブランデー、ラム、バニラ、ビター、スイート、ノーマル、ラズベリーってことで、これが4つ入ってて、この滑らかっていうのは本当にすごいみたい、なんか固まってないっていうか、そういう感じのプリン、早速食べてみたいと思います。それでは、まあちょっと4つ全部食べれないんで、子供にも分けるんで、まあ一応この滑らかっていうのを私食べてみたいと思います。で、ここに相性表っていうのが あるんですよ。で、私選んだの滑らかなんで、滑らかの相性二重丸は、ノーマルで食べるのと、ビター、バニラ、ブランデーらしいんですよ。開けまーす。なんか、すごいこれ。すごいほら。まずはノーマルってことなんで、そのまま食べてみたいと思います。すごいよほら、なめなめらか。いただきます。うん、卵と牛乳の味がすごいこれ。うん、でなんか滑らか感がすごい、もうこうなの、なんか茶碗蒸しみたいな、茶碗蒸しの滑らかバージョンみたいな、例えあんまり良くないんですけど、おいしい。なんでこのビター、
相性いいっていうか、ちょっとかけてみます。このビターね。かけてみますよ。ビター。これをね、こんな感じでビターかけてみました。食べてみます。どうなんだろう、ビターだって。かかってる、ほら。うん。あ、全然違う。なんかね、やっぱビター言うだけあって、ほろ苦い感じ。これはうまいな。確かに相性いいな。あとはね、あ、ノーマルっていうのもあるんだ。ノーマルってそのまま食べることかと思った。ノーマルもかけてみますよ、じゃあ。これ。あ、このね、ほろ苦感、ビターほどじゃないけど、ちょっとなんていうの、アクセントになるよね、やっぱり。うまい。で、ブランデー、ちょっと洒落てるけど。ブランデー、ブランデーだって、大人な感じ。ブランデーね。うん、酒だね、完全に。うまい。うん、鼻からアルコールって感じ、おいしい。で、まあこれがおすすめらしいんですけど、せっかくなんで全部ね試してみます。バニラ、すごい。バニラ、バニラビーンズが入ってる。ほら、バニラね、バニラビーンズが入ってる、こうやって。じゃあ、バニラビーンズ入りのバニラいただきますよ。これは合うかもしんないね。ちょっとこんな感じ。あ、なんかプリンの味が引き立つ。バニラ、すごいプリンの味が引き立つ。うまっ。次、スイート。スイートね、うん、甘い、コクが出る、甘みに。美味しい。次、ラズベリー。なんかドロドロしてそう、これ。なんか液体っぽくなさそう。ほら、もう真っ赤。いただきます。うーん、このすごい酸っぱいんだけど、多分これだけだったらすごい酸っぱいと思う。だけどプリンが結構甘いから、この酸っぱさとはね合う。美味しい。で、次はラム。大人な感じ。ラムいきますよ。ラム、うん、酒だ。酒、うまっ。もう鼻から酒。うん、うまい。最後ね、ちょっとね楽しみだった、チョコレート。本当にほら、こんな感じだから。いただきます。あ、面白いね、これ面白い。なんかね、チョコの味もするけど、でもやっぱチョコがね消しちゃうんかもしんない。これだとほらプリンの味が優しすぎるから、チョコみたいな。私ね、一番美味しいなと思ったのね、これかも。ビター、ビターが美味しい。最後ビターで食べる。こんな感じ。最後はビターで食べていきたいと思います。お豆腐みたいな感覚。このさ、容器もさ、ガラスっていうのがさ、洒落てるよね。こんな高いプリン食べたことないから、ごちそうさまでした。すごい美味しかった。で、まあこんだけのね、かけるシロップみたいなのが8種類あって、で、まあこの滑らかプリンだったんですけど、私食べたの、私的に一番合うなと思ったのビターでした。で、まあちょっとね、1個1000円以上するから、ちょっとなかなか手が出ないと思うんですけども、かなり美味しいんで、ぜひ皆さんも食べてみてください。
それではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。バイバーイ。